皆さんこんにちは、胡蝶しのぶです。この度以前からお付き合いしていた富岡さんと結婚をすることになり、二人で一緒に住む新居を探すことになりました。お互いの任務が休みの日に物件を見に行くことになりまして。はじめまして、不動産屋の謎田です。この度はお世話になります。よろしくお願いします。いい家が見つかるといいな。任せてください。私は家探しのプロですから、新婚のお二人にぴったりな素敵な家を必ず探してみせます。よろしく頼む。では早速最初にご紹介する家になります。こちらの物件です。わー、広い家ですね。日当たりも良さそうだ。はい、とても条件が良い家です。早速一軒目で決めてしまいそうだわ。緑に囲まれていて環境もいいな。そうなんですよ。では中に入りましょう。あー、綺麗ですね。新築ではなく中古というが、全く古い感じはしないな。そうでしょう。とても良い物件なのでおすすめなんですよ。素敵です。富岡さん、私ここが気に入りました。ここにしちゃいましょう。胡蝶がそう言うならそうするか。どうしたんです富岡さん。この家の間取りは何か違和感がある。え、何か気になることがおありですか。うむ、将来子供が生まれた時のことを考えて子供部屋があるのはいいのだが、子供部屋の位置がおかしい。え、子供部屋の隣に夫婦の寝室がある。なぜ隣なんだ。なぜと言いましても、この家に以前住んでいた人はどんな人なんだ。何か人には言えない事情があってこの間取りの家を作ったとしか思えない。あの、富岡さんの言いたいことが全くわからないんですけど。なぜ気づかないんだ胡蝶。普通じゃないだろうこの間取りは。以前ここで何か事件があったのかもしれない。どうしてそう思うんです。ダメだダメだ、この家はなしだ。夏田さん、次の物件を見せてくれ。わかりました。それではこの物件はいかがでしょう。ここも広くていいですね。環境も良さそうです。ふむ、この角にある部屋は何だ。子供部屋と夫婦の寝室の他にもう一つ寝室があるじゃないか。はい、おそらく来客用の寝室かと。来客用の寝室があるなんていいですね。炭治郎くんやかなおを呼んで一緒に夕食を食べたりして、そのまま泊まって行ってもらえたらすごく楽しそうです。いや、嫌なんですか富岡さん。この間取りも違和感がある。え、全然違和感ないですよ。普通の間取りです。というか便利な間取りじゃないですか。いや、おかしい。事件の匂いがする。どこら辺がおかしいと思われるのですか。子供部屋と夫婦の寝室があればいいだろう。もう一つ寝室があるのはおかしい。この家もいわくつきの家に違いない。そうでしょうか。この家もダメだ。謎田さん、別の物件を見せてくれ。わかりました。ではこちらの物件はいかがでしょう。ふむ、夫婦の寝室が西側の角にあって、子供部屋が東側の角にあり、その間に階段か。待て、夫婦の寝室に怪しい棚があるではないか。棚くらい部屋の中にあるでしょ。怪しくなんかありませんよ。いいや、怪しい。棚をどかすと隠し扉があるかもしれない。そんなことあるわけないですよ。念には念をだ胡蝶。謎田さん、この棚をどかしてもらえますか。お客さん、さすがに気にしすぎだと思いますが。いいからどかすんだ。どかしましたって、何かありますね。富岡さんの言った通り扉があるわ。やはり怪しい扉、開けてみるぞ。扉の中が空洞になってるわ。わーわっわっわー。お前は。も
ブ鬼のモブ。だから何度間違えたら気が済むんだよ。モブ鬼のノブだ。謎田さんはどこへ行った。わっわっわっ、あれは俺が人間に化けていた姿さ。謎田なんてやつは実際には存在しない。騙したな。まんまと騙されましたね。もう遅い。この扉を開けたら最後だ。血鬼術恐怖。キャッ、風が扉の中に吸い込まれる。ああ、キャー。ここは富岡さん、目が覚めましたね。私たち扉に吸い込まれた後にここで気を失っていたみたいです。モブ鬼にまんまと騙された。富岡さんの感じていた違和感はモブ鬼の血鬼術を感じ取っていたからなんですね。さすがです。私全然気づかなくてすみません。いや、最後の棚の扉以外は実は違和感ではなかったんだ。え、じゃあどうして最初の2つの物件を嫌がったんです。それは、その言ってください。富岡さん、1軒目は子供部屋と夫婦の部屋は隣だっただろう。子供が生まれたら胡蝶が夫婦の部屋より子供部屋に行ってしまいそうで寂しいと思ったんだ。そんな理由ですか。じゃあ2軒目を嫌がった理由は。2軒目は客用の寝室があると喧嘩などで胡蝶が俺のことを嫌になった時に客用の寝室に行ってしまうと思って寂しいと思ったんだ。そういうのを取り越し苦労と言うんですよ、富岡さん。3軒目は夫婦の寝室と子供部屋の間に階段があるから離れていていいと思った。3軒目こそ仕掛けのある怪しい物件でしたからね。おい、こら、俺はお前らを困らせたかったわけじゃないんだぞ。最初の2軒は本当にいい物件を紹介したんだぞ。ハンハンバオリのやつが文句ばっかり言うから3軒目でちょっといたずらをしただけなんだよ。あらまあ、そうでしたか。私も富岡さんが間取りの文句ばかり言うからちょっと戸惑いましたけど、家の中で私と一緒にいたいからってこじらせたんですね。本当に可愛い人です。何か言ったか、部長。いいえ、何も。結局ミステリーというより恋心をこじらせた話だったけど、視聴者のみんなが楽しんで見てくれたならよしとしよう。また次の動画も見てくれよな。チャンネル登録もするんだぞ。